女の人の格好したりいろんなことやってたんですけど、それが評判がいいこともあれば悪いこともあって、僕ちょっと何人かの先生に声かけたんですけど、あまりなんか乗り気じゃないみたいで、まあそれだったら一人で歌いますと。でまあ高校生の先生を巻き込んで、はい、まあ僕の歌なんですけどね、歌わせてもらいます。僕もですね、先生のお話をずっと聞かせていただいてまして、とても分かりやすいお話でよかったなと思っています。先生は人生の目的というようなことをおっしゃいました。仏になると、仏になると、それが私たちの歩む道ですよ。阿弥陀様と一緒に嬉しい時も悲しい時も一緒に歩んでいく、そういう人生はきっと幸せな人生だと思います。まあ、そういう歌を歌おうと思います。皆さんにですね、ちょっとプリンシパルのメロディアを覚えていただきたいので、ご協力いただけますか。よろしいですか。幸せハッピーフェリシダージ今を念仏に出会えた喜び、幸せハッピーフェリシダージお念仏しましょう。だいたいこんな歌なんです。幸せハッピーはイングレスフェリシダーズでポルトゲース、今お念仏に出会えた喜び、そしてお念仏しましょうっていうだけです。一回試してみますか。皆さんとご一緒に歌ってみたいと思います。幸せハッピーフェリシダーズ今を念仏に出会えた喜び、幸せハッピーフェリシダージお念仏しましょう。簡単でしょ。難しい。まあでは演奏させてもらいます。もしね、途中からでも分かった方はね、一緒に口ずさんでみてください。お願いします。幸せハッピーフェリシダージ今お念仏に出会えた喜び、幸せハッピーフェリシダージ
幸せハッピーフェリシダージ今を念仏に出会えた喜び幸せハッピーフェリシダージお念仏しましょう。では最後に上野先生にお一人で歌ってます。ありがとうございました。